皆さんこんにちは。夏休み真っ最中でこれから沖縄旅行に行く方、そしてすでに行かれた方も多いと思います。沖縄観光スポットといえば那覇の国際通りや名護あたりのメジャーなリゾート地が多い感じなんですね。ただ今回自分は沖縄本島北部の最北端やんばるエリアに行ってきました。いろいろ食べ歩きをしてコテージではバーベキューで YouTube で有名な売店や美ら海水族館でやんばるクイナの観察施設、沖縄縄祭りや有名な道の駅で人気スポット氷大橋、名護の沖縄のタコスを堪能しました。最後にはアメリカ軍の基地内の兄弟ステーキを食べてきました。平均的な沖縄旅行とはちょっと違うんですけど、本当に面白いので皆さんも参考にしてください。青く澄んだ空、どこまでも広く私の心染め上げてゆく。はい、ということで沖縄に到着。ホテルまでの移動はモノレールを利用しました。今晩泊まる東横イン那覇旭橋駅前は本当に駅から徒歩3分ほどなので非常に便利っていうか、お部屋も綺麗で本当助かる。今回ここを利用するのは2回目なんですが、前回に引き続きモノレールが見える絶景の部屋に当たりました。ここのホテルの特徴っていうのはオリオンビールと泡盛が飲み放題なんですね。すごくないですか？ですからこの入り口のエリアでご飯を食べながら酒飲むっていうのはありなのかなと思います。今日はたまたま近くでなんかお祭りをやっているようなのでちょっと見に行ってみましょう。はい、ここは会場ですけどめっちゃ人たくさんいるわ。ライブバンドの演奏がめっちゃいい感じ。いろいろ食べ物屋さんたくさんあるんですけど、関東の出店と違って一つの店になんかいろいろ食べ物があるっていうのが面白い。とにかくどこも行列がすごいので、とりあえず行列が短めなピザ屋に行ってみました。はい、これ焼きたてなのですっごいとろりとして美味しい。まずはとりあえずこれでちょっと腹が満たされたかな。次は焼き物いっちゃいましょう。沖縄そばの太麺なのかな、これはいい感じ。沖縄といえばブルーシールズなんでこちらも食べてみます。ミントチョコって昔嫌いだったんだけどなかなかうまいなこれ。いや音楽も充実してるんですが、何年か前のお祭りでは伝説のロックバンド紫が来ていたという話も聞きました。で夜8時から花火なのでホテルに急いで戻り花火を見学。ただ花火が思ってたより長くなかったのでちょっとがっかりだね。はい、皆さんおはようございます。今日はレンタカーを借りて沖縄の北部に移動します。まずレンタカーを借りる前に朝食、東横インの朝食ってスタンダードのソーセージやオムレツなどの他に必ずご当地メニューが1種類か2種類あるんですね。ここでは当然沖縄そばと豆腐とでチャンプルーがある感じです。他の東横インではご当地メニューが1種類しかないっていうところが結構多いんですが、ここの東横インはなんと3種類もあるっていうのがすごいですね。味の方はどうかって言われるとそんなでもないんですが、沖縄そばとか食べに行ってる暇がない人にはこれすごいサービスだと思います。はい、こちらがレンタカー屋さん。ホテルからなんと30秒ほどのところにあるスカイレンタカーです。今ね、時間がちょっと早い、開店まで10分なんですけどもう人が来てます。で今回借りた車はスズキのフロンクス。
なぜかハイブリッドなので、このマイルドハイブリッドになってしまいました。なかなか豪華な内装で、アクアとかよりもレベルが高いのがわかる。こういう静かそうな快適そうだよね。まあそんなこともあるので一応文句言わないでなのかな。そう言いつつも、見客時に苦情を言ったらガソリン代がタダになったというおまけが来ました。いやー、これはラッキーだったかも。素晴らしい。名護で食料を調達するついでに YouTube では超有名な道の駅巨大に寄りました。こちらはグルメスポットとしても超有名。多くの飲食店がたくさん並んでいます。美味しそうですね。自分も1個買いました。お店の中はお土産がたくさん並んでいます。このムーチーって何なのかね、これ。やっぱり沖縄といえばステーキ、タコライス、沖縄そば。ここに来たら全部揃っています。タコライスはすごい大盛り。そして名護に向かい食料を調達します。今回利用したのは 3A 東港ショッピングタウン。この建物の中にダイソーやドラッグストアもあるので、ここで全て揃います。途中羽地の駅やんばる卵によってちょっとだけ食料を調達していこうかなと思います。ここではこの界隈の果物や野菜がすっごいたくさん集まっているんですね。で、目玉は何といってもここの名産の卵なので、建物の名前がやんばる卵なんですかね。思ったより人がいないというか、なんとジンギスカンがあります。誰が食べるんだろう。お惣菜もまだ全然準備できていない感じです。ただこのね、ここにあるサンドイッチがめっちゃうまそう。豆腐もありますね。ここのお店のもずくってめっちゃ安いです。泡盛の種類も充実していますね。外にはチキンのお店ですかね、これは。で、外にはイートインスペースがあります。これ外なので、イートアウトスペース、英語のわかる方、ぜひ教えてください。途中、名護の有名なタコスやカズタコで買ったタコスを食べます。沖縄のタコスにしてはかなり大きめ。で、タコライスに至ってはもうパンパンに圧縮されていてめっちゃ重いんですよ。で、結局半分だけ食べて残りはホテルに持ってきました。それでは次は YouTube ではめっちゃ有名な人気スポット氷大橋に行きます。おお、見えてきた。人気スポットだけあって駐車場がほぼ満車。なんとか駐車できました。どこまでも広がるすごい綺麗ですね。水線寄せては返す静かな名音は地球が刻む穏やかな鼓動をゆっくりと果てしない海が息をする透き通る波の向こう広がるサンゴ礁色鮮やかな命がそこには息づく銀色の鱗をきらめかせながら
最後に国頭村の有名な道の駅ゆいゆい国頭。さて中に入ってみましょう。太陽も届かない深い群青の世界。ここは雨の日に野外の観光ができない団体観光客が避難場所みたいにして集まってくる観光スポットなんです。なので国頭村だけではなくその他のエリアのお土産も豊富です。なんとなく空港のお土産屋さんみたいですね。動画ではカバーしていませんが飲食店もたくさんあるので車で行かれる方はぜひ寄ってみてください。はい、それでは今夜の宿に向かいましょう。で、施設のある場所というのは国頭村でも一番北の国頭村奥というところなんですね。このエリアっていうのは道路ができるまでめっちゃ孤立していて船でしか行けない場所だったらしいですね。今ではね車で簡単にサクッと行けますが、はい。緑深く息づく命、イタジの森に響く鳥の声、木漏れ日が焦げむすよよやく照らし、意味しから続く時間が流れる。やんばるの風、森から海へ命の雫を運んでゆく。今晩宿泊する奥やんばるの里に到着しました。ご覧の通り母屋などもないコテージ形式です。いや雰囲気めっちゃいいですね。奥やんばるの里は国頭村が保有しており、こちらの文化交流会館で受付をします。宿の受付というよりはそのまんま公民館みたいですね。それでは中を見てみましょう。本当に一軒家状態。これ東京でこんな家やったら奥の世界だと思いますね。ドアのこの雨戸かが沖縄っぽいというか、この赤レンガもすごいいい感じで、バーベキューとバルコニーの施設があります。それでは中に入ってみます。キッチンは一般家庭にあるそのまんまのサイズです。テーブルは4人掛けで十分なサイズなのでここで仕事もできそうですね。電子レンジも完備。白い砂浜打ち寄すしぶき。食器は一通りありますが謎の3人分です。綺麗に並ってあります。テレビは24インチくらいかな。こちらは入り口側のバルコニーとなります。それでは奥に行ってみましょう。お手洗いはこんな感じで意外と綺麗。ホースがついてるっていうのは海で泳いだ後体洗えるようなそんな感じなのかな。雨が降り注ぎ大地を洗面所もログキャビン風なのでなかなか素敵。この部屋にはバスタブがないんですがシャワールームは意外とでかく使いやすいです。巡り続けるこの奇跡のような島の。はい、そして布団はこのように収納されています。やんばるの風、森から海へ命の雫を運んでゆく。青く澄んだ空。はい、こちらがバルコニーとバーベキューの設備ですね。開放的ですごいゆったりとした感じがまたいいです。
こちらがバーベキューピット。備え付けのバーベキューピットはかなりこれ大きいのですごい使いやすいと思います。一応炭火以外は一通り道具が揃っている感じです。こちらの炭火はダイソーで買ったんですが全然足りないので後で近所の売店で追加購入することにします。目の前には浅い川があるので小さな子供たちの遊び場にもなっているんですね。今回はオフシーズンなので客が自分と家族一組だけととても静かでした。国頭村の奥は今でも手つかずの自然が残っていて川や山そして海が本当に綺麗なんですね。ここでしか味わえないやんばる独特の沖縄っていうのがすごい素敵なんですね。命の雫を運んでゆく青く澄んだ空。道の散歩も本当に楽しいです。これって花屋とかに売ってる観葉植物ですよね。こちらは農園のようです。野生ではないので触らないようにしましょう。あれこれゲットですかね。完璧に野生では一番近いリーチである奥海岸まで行ってみましょう。歩いていくとかなり時間がかかるので車で移動した方が良さそうです。こちらの奥海岸やんばるエリアらしい手つかずの自然が色濃く残る本当に静かな海岸で観光地としてほとんど整備されていないところがすごい印象的です。人は全くいなく落ち着いた雰囲気、ただ海を見ているだけでも贅沢な気分になれます。遊泳禁止の規定とかないんですけど安全管理が行われていないので一般的な海水浴にはちょっと適していないかもしれません。海に入る場合は自己責任です。Bright morning star, stay where you are, shine into the night, bring the dark to light, shine down。 このお店 Google マップでは 4.8 という高評価、一方食べログでは 3.08 なんですね。食べログのレビュアーって意外と厳しい採点をするんですよね。とにかくこのさつき丸、観光客も地元客もいる素晴らしいお店のようです。ここの看板メニューといえば刺身と天ぷら、沖縄のそばセットが有名なんですが、なんと残念ながらこの家はそばと天ぷらだけらしいです。しょうがないので沖縄そばを注文しました。それにしてもメニューのフリーハンド感がものすごい面白いですね。なかなかいい感じです。秋といってもものすごい暑いのでこういうのはすごい助かりますね。いやーすっきりします。そうこうしているうちにそばと天ぷらが出てきました。お、なかなかいい感じ。透き通ったそばに浮かぶ3枚肉が2枚。肉の感じがこれなかなかいいですね。紅生姜のアクセントも最高にいい。小鉢は海ぶどうの乗った冷ややっこ。紫色のはこれドラゴンフルーツでしょうかね。この天ぷら500円と思えない盛りの良さでちょっとびっくりです。はい、それでは早速食べてみましょう。麺はまあまあ普通なんですが、スープがとにかく濃厚でうまくてびっくり。つるつる進んでしまいます。いや、これはうまいわ。
そして島唐辛子があるので途中で味変もしてみます。まあ場所柄も関係してるかもしれませんが、こんなに美味しいそば食べたのは久しぶりかな。それでは小鉢の豆腐を食べてみましょう。豆腐はもろスーパーで買った感が強いですが、このウニぶどうが乗ってるのが沖縄らしくて最高です。なかなかうまい。この黒いのはもずくかな。つるりとしてなかなかこれは美味しいですね。Shine into the night. Bring the dark to light. 続いて天ぷらの盛り合わせに行きましょう。まず何といっても500円とは思えないボリューム。これ東京の蕎麦屋ではこのサイズの天盛りは1200円は軽くするんじゃないかな。天ぷらの具材も沖縄らしくて面白いです。ハイビスカスの花、もずく、魚、野菜、タコ。地元の素材をそのままがっつりとからりと揚げた一皿ということですね。野菜のかき揚げがちょっと家庭っぽいかな、これは。これはハイビスカスの花ですね。あまり花の香りはしないんですが、外は軽くサクッと、中はふんわり、これなかなかいいです。全体的に衣が軽く、どれも素材の味がしっかり乗っているのが良かったかな。一口ごとにヤンバルの香りが広がってくるようで素晴らしいですね。ドラゴンフルーツの鮮やかな紫も東京ではこれあんまり見ないですよね。これ本当に柔らかくて、そして甘くて美味しいです。でもそれにしても美味しかった。満腹です。この後デザートを食べるんですが、あまりにも暑いので店内に移動しました。ここではぜんざいとかね、映えるメニューをたくさんあるんですが、なんか無意識にメロンのかき氷を注文してしまいました。なんで注文しちゃったのか今でも謎です。それにしてもかき氷食べるの10年ぶりぐらいでしょうかね。いや、これお腹いっぱい。森と海に抱かれた集落、奥。さしき丸で味わう一杯と共同売店で感じる暮らしのぬくもり。どちらにもやんばるの静かな豊かさが息づいています。ここにしかない時間、やんばるの奥に残る心安らぐ旅の終着点。国頭村奥の共同売店は120年前に創業された沖縄初の共同売店なんですね。売店というよりもちょっとしたスーパー並みのサイズです。肉類はこちらでいろいろあります。土地柄なのか冷凍の肉がメインのようですね。野菜もあるようですが、今夕方なので残っているのは近所で採れた果物だけです。卵とかもあります。おっと、泡盛の種類が半端ないですね。おつまみ類は本土とはちょっと違ったセレクション。県内で加工されたピーナッツも良さそうです。ピーナッツ自体はどうやら中国産なんですがね。手作りの辛き茶と辛き酒。自家製の酒って売っていいんですね。知らなかった。チューハイとかコーラ類は奥の方の冷蔵庫にあります。こちらが普通にたくさんあるので、来る前に事前に購入しなくても全然問題なさそうです。雑貨類はちょっとして田舎の雑貨専門店並みの品揃え。ここに来たら何でもその感じです。実は奥やんばるはお茶の名産地で、日本一早い新茶としても人気あるらしいんですね。こちらのお茶はなんと500円ということで3袋購入しました。
そして最後にこちらで木炭を買いました。こんなに入って650円ってアホみたいに安い。はい、宿に戻ってきました。これからバーベキューの準備を開始します。ここには一応バーベキューの道具っていうのは一式揃っているんですが、ただ炭に火をつけるのって大変じゃないですか。なので簡単にできるこのチムニーを持参しました。まずこのチムニーの中に新聞紙を入れて準備で、そして火を入れました。で、火がつきにくい時はこのようにバーナーを使うと一気に点火するので大変便利。いい感じになってきましたね。はい、こんな感じでこれをバーベキューピットに入れます。それではお肉を焼いていきましょうか。まずは売店で買ってきた肉とか芋とか野菜を乗っけていきます。火の調整がなかなか難しいんですが、最初はね弱くてもだんだん火が強くなって最後の方が制御不能になったりってことがあるので気をつけましょう。なんかいろいろ焼き上がってきてものすごいいい感じ。バーベキューリブスめっちゃ焼きすぎたわこれ。こちらのリブはジャック・ダニエルのバーベキューソースでいただくとこの甘みと苦みが最高にうまい。そして隣の売店で買ってきた刺身めっちゃ新鮮でうまいったらありゃしない。やんばる卵で買った海ぶどうがプリプリでこれも美味しいわ。さつまいもはまあ普通かな。でこちらは売店で買ったシークワーサーを使ってシークワーサーサワーを作ってみました。なんかビジュアルですごいいいですよね。いける。そしてまたリブ、今度はバーベキューソースではなくってシーズニングでいただきます。デザートは売店に売っていたバナナ。果物ってさ焼くとめっちゃ甘みが出るんだよね。なかなかうまい。いや満腹だわ。それにしても虫の声を聞きながら食べる夕食って本当にうまいよね。緑深く息づく命、イタジの森に響く鳥の声、木漏れ日が焦げむすよよやく照らし、意味しから今回はヤンバルクイナを間近で見ることのできるヤンバルクイナ生態展示学習施設を訪問します。そしてその後は YouTube でも有名になった潰れそうで潰れないイブ売店に立ち寄る予定です。ヤンバルクイナの施設までは現在いる国頭村の奥集落からは約15キロ、車でいうとざっくり30分ぐらいの道のりでしょうかね。公共機関で行けないこともないんですけど、なんと8時間以上かかるようです。現実的でないので車で行くのをおすすめします。道に迷わないようにしないといけないですね。こちらを左折ですね。県道70号線を外れたらすぐ着くような印象だったんですけど、意外と遠いですね。まだかな。見えてきました。さて到着いたしました。駐車場は結構空いてるようなんで、おそらく繁忙期でなければ全く駐車には全く問題ないと思います。さて緑色の建物はものすごい可愛いです。この施設はアダクイナふれあい公園という施設の一部でクイナパークゴルフ場も併設されています。
パークゴルフのクラブはこちらで借りることができるようですね。はい、入場料は700円。こういう施設としては比較的安いんじゃないでしょうかね。で、こちらではここでしか買えない限定のお土産も販売されています。はい、観察施設はこちらから。はい、歩いていきます。なんか水族館みたいな建物ですね。ここで靴の裏を消毒してから入るのかな。中にはヤンバルクイナやこの生息しているヤンバルエリアに関わる資料が展示されています。目覚めの鳥が小菅で鳴いてシダの葉の梅雨朝日に光る。こちらがヤンバルクイナの映像ですね。カラスと全然違いますね。はい、こちらから観察できるエリアになります。こちらは団体用の座席でしょうか。60人ぐらい座れそうな広さですね。で、ガラスの向こうにヤンバルクイナがいるようです。このミストは湿度を上げながら温度調整してるのかな。おっと、奥の方にいるようです。どうやら寝てるんじゃないかな。これヤンバルちゃん寝てるのかな。で、なかなかヤンバルクイナが出てこないのでこちらから餌を出してみるそうです。でも全く反応はありません。落ちてね、スーパー食べたのでもうしばらくしてから最近ちょっとずつ食欲が出てきてる。なんか展示のスタッフさんはしびれを切らしてしまって飼育員さんに言ってヤンバルクイナを見えるところまでおびき寄せてくれるそうです。お、出てきた。お、めっちゃカラフルだね。なんかくちばしもオレンジ色で綺麗。せっかくねお客さんが来てもヤンバルクイナの姿が全く見えなければ多分 Google マップとかにめっちゃ書かれるんでしょうね。スタッフも大変です。いやー、カラスとは全然違うね。いやー、面白い。これ綺麗だね。なるほど。へえ、ヤンバルクイナってものすごい人見知りをするようでなかなかこう人の前には出てこないらしいんですね。で、餌とかくれたりするので今度はカラスがヤンバルクイナの真似をして歩くんですって。いやー、なかなか面白かった。皆さんいかがだったでしょうか。それではこの後は YouTube で優れそうでなかなか滑れないということで有名なイブバイ店に立ち寄ってみます。ヤンバル生態展示学習施設からイブバイ店までは約 6.4 キロ。車でざっくり10分ほどらしいです。イム集落は人口10人という本当に小さな集落。琉球王国時代以降の近世に首里や那覇から地方へ移住した旧士族らによって開墾された集落の一つとされています。幾千の時刻んだ森よ風が運ぶは潮の香イブバイ店は目立つ看板がないためうっかりすると通り過ぎてしまうそうなんですね。ちょっと注意して運転しましょう。おお、見えてきた。あれだね。はい、とりあえず車を止めます。交通量がほとんどないので道沿いに車を止めても問題がなさそうです。この辺りでは朝になるとヤンバルクイナを結構見かけるそうなんですね。はい、こちらが有名なイブバイ店。
このお店はもともと地域住民が共同で出資して運営する沖縄独特の共同店だったんですが、現在は最後の店主が引き継いで個人商店として営業しているらしいです。買い物をするときは入り口にある呼び鈴を押します。すると隣の民家からお店の方が笑顔で出てくるという面白いスタイルですね。意外といろいろなものがあって在庫スカスカのお店を想像していたんですが、思ったよりもいろいろあります。冷蔵庫も完備しており、冷たいドリンクとかもたくさんあって、これは意外といけるね。つまみ類や雑貨類とかもあったりして、ちょっと予想よりも充実したお店でびっくりですね。とりあえず喉が渇いたのでノンアルビールを購入しました。道路を挟んだ向かい側に休憩スペースがあるので、こちらでゆっくり休もうと思います。いやー、キンキンに冷えてうまい。車なのでアルコール入りのビール飲めないのはちょっと残念ですね。こちらに小道がありますが、海岸につながっているのかな。ちょっと行ってみましょう。海の音が聞こえますね。あっと海が見えてきました。おお、綺麗。このイム海岸はほとんど観光地化されていないそうで、自然のままの海岸が特徴です。で、海水の透明度が非常に高く、遠浅でサンゴ礁も近いので、シュノーケリングなどで人気があるみたいですね。で、釣り客のスポットとしても利用されているそうです。海岸の北側にはイブ川の河口があって、メヒルギやオヒルギなどのマングローブの林が形成されているようです。大型の観光施設や駐車場っていうのはないんですが、一応公衆トイレがどこかにあるようですね。ですがこの辺り本当に知る人ぞ知るエリアのようなんですね。犬売店はこういうアウトドアを楽しむ普通の人たちが立ち寄る大切なお店のようです。はい、それでは次のスポット、美ら海水族館に向かいましょう。水族館までは奥やんばるへ行った道をまた逆に名護の方まで向かっていくんですね。到着時間は早かったのであんまし車がいなくてすんなりいい駐車スポットを取れました。それにしてもここめっちゃ階段多い。行きはいいけど帰り最悪かもね。あれ、なんとこっちにも駐車場があるね。この奥の方が実は入り口に近かったようです。しかも日陰になってるし、失敗した。なんか見逃してたんだね、ここ。さて、自分が駐車したのが第5駐車場。この地図を見ると、おすすめは第7か第9駐車場です。立体駐車場なので、運が悪くなければ日陰に駐車できるので絶対おすすめ。水族館からも近いので便利です。なので皆さんよく注意して駐車場を選んだ方がいいです。なんか朝早いのにめっちゃ人いるんですけど。はい、入り口に到着しました。これが例のジンベエザメのモニュメントです。写真撮りたいんですけど一人だと撮れないんだよね。ちょっと残念。いや、見て景色最高。向こうに見えるのは家島ですかね。モニュメントを通り過ぎると海中ゲート。そしてこれ反対側から見るとこの水族館
巨大施設というか、突然屋根が割れて巨大ロボットでも出てきそうな感じなんですけど、まあこの水族館 YouTube では何度も見たことあるんですが、実際来てみると感激もんですね。チケットカウンターまでの行列長いですけど、意外と列の進みは早いわ。これおそらく数分で奥まで到達できると思いますね。その美しさ、ゆっくりと果てしない海が息をする。ということでチケットを買って入ります。入館料は2180円です。はい、それでは入りましょう。あ、QR コード稼働するんだね。おお、浅瀬の海のやつだ。日本の水族館でよくあるこれ。一番手前には浅瀬や砂地に住む生き物を近くで観察できる浅い池みたいなのがあります。実際に魚を触ってもいいみたいな感じなんですね。なるほどなるほど。いや、こういう施設ってテンション上がるよね。あんまりさ、海と縁のない生活をしていると、魚とか水見るだけでもテンションマックスっていうか、はい、こちらが大水槽なのかな。おお、いい感じでいろいろな魚がいます。サンゴの海と呼ばれているらしく、約80種類、そして420個のサンゴはいるらしいです。で、水槽には屋根がなく、沖縄の強烈な日差しを直接取り込む構造になっているんですね。目の前の海から絶えず新鮮な海水を供給するオープンシステムっていうのを採用して、サンゴの大規模な飼育を可能にしたらしいんですね。それにしてもさ、よくここまでサンゴを集めたよね。めっちゃカラフル。このね、サンゴの間を泳いでるのが面白いね。へえ、まるで映画でも見てる気分です。こちらは熱帯魚の海。こちらの方はちょっと暗くなってて、魚も大型。そしてなんか水深2メートルでこんな暗くなるんだね。そういえば牧志公設市場にこんな魚並んでなかったっけ。お、天井アクリルになってる。あ、職員の方が手を振っていますね。はーい、こんにちは。あ、これって職員さん、アクリルの天井を掃除しているんだ。手振ってたんじゃない。めっちゃ恥ずかしい。なんか水槽の中にいる模型のダイバーみたいで面白い。そして一気にほぼ真っ暗になって、こちらがサンゴの部屋。サンゴ礁に生息する危険な生き物を模型や実物を対比させながら分かりやすく解説するコーナーだそうですね。このね、魚テレビとかでよく見たことあるやつですね。で、そしてこちらのクラゲがめっちゃ綺麗。光をさ当てるとこうも綺麗に見えるんだね。いやー、なんかいろいろな魚がいますね。それってサンゴっていうよりも木の幹みたい。これだけ見てると淡水魚の群れって感じだよね。イカってなんか猫みたいじゃない。頭のいい生物だそうです。おお、なんかすごいところに出てきた。これはすごいね。すごい下まで来たと思ったらまだ下にでっかい水槽ある。うわ、すごい。日本一大きいとかそんな話なのかな、よくわかんないけど、それにしてもでかい魚がめっちゃたくさんいるよこれ。うわー、すごい。ジンベエザメでかっ。はい、こちらにいるジンベエザメとナンヨウマンタはここでしか見れないそうです。
ちらの奥には天井はアクリルになった場所があるそうですね。いやー、スケールがすごすぎてびっくりだよね、これ。絶対見る価値はあるわ。いやー、なんか美しい。優雅に泳いでるね。たくさん泳いでる。結構大きい魚多いですね。この黄色いストライプが入ってるのはグルクンだね、これ。こいつらの仲間が天ぷらになって皿の上に出てるってことを考えると、ちょっと妙な気持ちになりません。まんた下から見るとめっちゃ迫力あるわ、これ。ではさらに奥の方に行ってみましょう。はい、そしてこちらがサメの水槽。サメ以外あんまり他の魚いないんだよね。というか、魚いると食べられちゃうからなんでしょうかね。サメと一緒に泳いでいる魚もいたりと、これも興味深い。なんだか殺伐とした雰囲気だね。サメがこれだけいるとさ、こんな大きな水槽でもめっちゃ小さく見えて窮屈そう。いよいよ深海生物のコーナーです。ここにいるのは水深200メートル以上の深海から採取された深海生物らしいです。深海の生き物って飼育がすごい難しいらしく、明るさや水温、そして特に水圧とか非常に特殊な環境を作り出さなくちゃいけないらしいんですね。なかなか興味深いです。こちらはアカマツサカっていう金目鯛の仲間のようです。金目中よりも巨大金魚って感じなんだよね。深海性の海面の石かな、これ。こちらはホヤですね。深海ってこんな感じなんだね。もっと真っ暗かと思ってた。なんかピカピカ光ってる魚がいるんですけど、魚が見えないですよ。見えます？これ。これ。こちらは沖縄全域の森や河川を水槽に再現した希少な淡水魚を中心に展示しているコーナーです。これ、地味だけど、ガチ面白いです。てか、あんまし普通の水族館にない感じで、見てて面白い。はい、こちらが標本を置いている施設。でかいサメとか、これは竜の使いですかね。すごい。はい、次はマナティー館とウミガメ館に行きましょうか。はい、別の建物に移動します。マナティーってなんかアクションはなくて牛っぽいかね。ちょっとあんまり見てても面白くないかも。それでは移動。はい、こちらがウミガメ館。カメちゃんたちがたくさん泳いでいます。外暑いので、ちょっとこれきついかな。でも、階段を降りると、中から見ることができるんですね。このプールの底から見える彼がなかなか素敵というか、
自由奔放に泳いでいるんですけど、こういうところで泳いでるカメって幸せなのかちょっと不思議に思います。はい、こちらがお土産屋さんです。すっごい大きいんですが、激混みなので、軽くさっと見て終了しました。それでは移動。はい、皆さんいかがだったでしょうか。ここからは最後の食事どころであるステーキで有名なお店シーサイドレストランに向かいます。レストランのあるカデナまでは高速道路で一気に向かいました。こちらのステーキハウス、なんとアメリカ軍の施設内にあるらしくて、れっきとしたアメリカが治めている土地なんですね。でもパスポートなしで入れるっていうのがいいですね。店内は基本的には英語ですが、日本語も通じるというか、メニューは基本的に英語でも小さく日本語で書かれているので安心です。ステーキは T ボーン、リブアイ、フィレミニオンの3種類で、今回はフィレミニオンとサーロインが同時に楽しめる T ボーンステーキを注文しました。お値段は約33ドルほどなので、だいたい5000円ぐらいかな。これ高いようでめっちゃ安いと思う。というのは六本木とかのステーキハウスに行ったら2万円ぐらいしそうな感じ。そして 560g って超巨大ねえ。サイドを2つ選べるのでガーリックマッシュドポテトとマカロニチーズを選択しました。アイスティーはなんとおかわり自由。このケチャップってさ、アメリカで流通しているやつがそのまんま出てきてるんじゃない？なんてこれはもう全部英語表記。へえ。はい、サラダが到着しました。サラダはアメリカサイズというよりも日本サイズな感じです。定番のランチドレッシングをつけてもらいました。なかなかこのランチドレッシングってクリーミーでミルキーで美味しいんですよね。自宅でも結構使ってます。野菜がシャキシャキで美味しい。おっと、クルトンは皿からはみ出てしまいました。さて、いよいよステーキが登場っていうか、さすが 560g でめちゃでかい。マジでこれ食べきれっかなっちゅうか。さて、ステーキにはアメリカ定番の A1 ステーキソースにしました。日本国内で一般で流通している A1 ソースと違って、これはガチなアメリカの A1 ソースみたいです。それでは食べてみましょう。まず最初にヒレの方からちょっといってみようかな。ヒレの方はスズッとナイフが入っていますね。ハーブバターをつけていただきます。油のないヒレにバターの相性って意外といいです。サーロインの方はちょっと固めで、なかなか切れない。これはとりあえず何もつけないで食べてみますね。じゃあ A1 ソースに行ってみましょう。 A1 ソースってさ、この強烈な酸味がすごい秀逸だよね。とんかつソースみたいにブワーッとかけたらダメなので、ちょこっとつけるといいんだよね。全体的にヒレの方はなかなかいいんですが、サーロインの方はちょっとパサついてるかもしれないですね。なんかエイジングの癖のあるような匂いがする。ミディアムレア注文したんですが、かなりミディアムより。日本の店だったらミディアム頼んでもミディアムレアみたいなの出てきたり、レア頼んだら生みたいの出てくるんですけどね。サイドのガーリックマッシュドポテトはすっごいクリーミーでテクスチャーがほとんどない感じで、自分はもうちょっとポテサラみたいな感じの方が好きかな。で、こちらのマカロニ&チーズは激まずのマカロニ&チーズじゃなくて、どっちかというとグラタンみたいな濃厚な感じで、これはうまいわ。さて、お肉がまだこんなにあるのでどんどん食べていきましょう。
いや、だいぶ胃に溜まってきて最後までいけるかな。はい、なんとか肉を食べ終えました。で、最後まで残っていたパンを食べて完食。いや、それにしても美味しかった。また来たいね、ここ。いや、お腹いっぱい。さて皆さん、沖縄北部の旅、最終日はいかがだったでしょうか。またできるだけ早く次の動画も出すので、それではお楽しみに。皆さん、チャンネル登録はお忘れなくよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。